店 VIP 会員でお買い物が大好きです。自宅で簡単に本格的なハーブピーリングができて、剥き卵のように皮が剥けて生まれ変わるピーリングに出会いました。1週間で肌がどのように変わっていくか詳しく見ていきたいと思います。うさくま、うさくま、うさくま。今回ご紹介するのは BQ セルダーマスキンピーリング。9点で9800円で販売しています。中には注射器みたいな形の容器とアンプルが入っています。説明書も日本語で丁寧に書いてあるので、使い方で悩むことはありませんでした。 BQ セルというメーカー名はあまり耳なじみがないかもしれないですが、シリーズ累計で150万個も販売されていて、こちらのピーリングも楽天リアルタイムランキング1位、口コミ 4.6 と高評価です。ピーリング剤は少しザラザラしていて、砂利を触っているような不思議な手触りです。手の時点でもうすでにちょっとチクチクします。実際に顔に使っていきます。このピーリングは7時間顔の上に置いておかないといけないので、寝る前の肌にたっぷり1本分使っていきます。チョコペンで絵を描いてるような感覚で使えて楽しかったです。初めて使いましたが、テクスチャーも垂れてこないので、顔に使うのはそんなに難しくなかったです。指で顔全体になじませていきます。微細な粒子が肌の角質や老廃物を除去してくれるそうです。少しハーブのような香りがします。使う前にいろんな人の動画を見たんですけど、次の日顔が真っ赤になってる人もいて、ちょっと痛みとかが心配だなと思ったんですけど、塗りたての今は正直そんなにチクチク感もピリピリ感もないです。指で伸ばすときにちょっとチクチクするかなというくらいです。私はそもそもそんなに肌が強くないんですけど、今のところ痛くて落としたいとか痛くて剥がしたいみたいな感じはないです。このくらいの痛みだったら全然耐えられるなと思うくらいのちょっとしたチクチク感です。ハーブピーリングもすごく気になってて、ただお店ですると2万円とか3万円とか結構高いなと思っていたので、こんな感じで気軽にお家で試せるのは嬉しいなと思いました。どんなつるんとした肌になるのか、それがすごく楽しみです。チョコレートに顔ごとダイブしたみたいな感じになってます。公式の動画では肌がツヤツヤになっていたので、私もそうなりたいなと思います。こういう顔でパートナーの横で寝るのは正直ちょっと恥ずかしいんですけど、広がった毛穴とかも見せたりしてるので、このくらい大丈夫だと思います。ちょっと見せてみます。すごいあれみたい、部族みたい。部族みたい、ね、そうね。すごいね。すごいでしょ。また明日の朝お肌がどうなっているかお知らせしたいと思います。7時間経ちました。お肌のチクチク感なんですけど、意外と塗りたてが一番痛くて、寝てる時に痛くて寝れないみたいなことはなかったです。水分が抜けてサラサラしてます。押すとちょっとだけチクチクしますね。肌をアップで見るとこんな感じです。肌は乾燥していて、肌表面をピーリング剤が薄く覆っていました。肌の上で泥が乾燥したらこんな感じなんだろうなと思いました。お水で洗い流してきました。水で洗い流すときに針を刺してるようなチクチク感をまた感じました。正直ちょっと赤みは出てるなと思います。不思議なんですけど、肌を触るとまだちょっとチクチクします。おー、不思議。水で洗い流した後、まだ何もしてないんですけど、すでに肌表面がパンと張ってる感じがします。肌の張り感を感じます。1日目はさっぱりめのスキンケアがいいということなので、こちらのスキンケアを使っていきます。まずはアヌアドクダミ 77% スージングトナー、9点で2950円で販売しています。コットンに化粧水をたっぷり浸して優しく使っていきます。アヌアのトナーは肌が敏感な時でも染みずに使えて、ドクダミエキスやツボクサエキスを配合していて、ほてった肌を優しくケアしてくれるのでおすすめです。化粧水を使う時も少しチクチク感があるので、こすらず優しくパッティングしてください。さらにコットンパックで熱を持っている部分を冷やしていくと気持ちがいいです。あとは冷蔵庫で冷やしていた VT のシカスムーザーを使っていきます。
冷蔵庫で冷やしていたのでひんやりしていて気持ちがいいです。ベタつかないさっぱりしたジェルテクスチャーでツボクスエキスやプロポリスエキスを配合していて敏感な肌にも優しく使うことができます。こちらも清水に使うことができました。今日はメイクも洗顔料もクレンジングも NG ということなので一日すっぴんで過ごしていきたいと思います。夜になりました。まだまだ顔に赤みがあります。夜になったら多少落ち着いてきたんですけど昼間が一番赤みが強かったです。先ほど水洗顔をしたんですけど肌を触るとまだチクチク感が残っています。肌は乾燥はしていますがまだ皮むけは起きていないです。この赤みはだいたい1週間くらいで収まるらしいです。肌に張り感をすごく感じます。夜のスキンケアは昼と同じくアヌアナトナーをたっぷり使っていきます。昼間パートナーも家で一緒に仕事してたんですけどすっぴんの私を見てかなりびっくりしてました。顔がかなり赤いけど大丈夫って心配されました。今日の仕事は在宅でリモートだったので画面オフでも顔を絶対出さずに乗り切りました。肌に赤みがあるのでしっかりコットンパックをしていきます。冷蔵庫でしっかり冷やしたシカスムーザーもたっぷり使っていきます。重ねて使ってもベタベタしないところが好きです。冷蔵庫で冷やしたスキンケアを使うとほてった肌がひんやりして気持ちがいいです。首と比べるとかなり顔に赤みが出てるなと思います。ほんとなんかプリンプリンになってます。まだ顔を触ると少しチクチクするのが不思議です。めちゃくちゃ痛いわけではなくて痛気持ちいいくらいの感じです。皮むけが起きるのがすごく楽しみです。3日目の朝も肌に赤みがありました。まだ首の色よりは赤いなと思うんですけど昨日よりは赤みが落ち着いてきたかなと思います。先ほど水洗顔をしたんですけど肌を触ってもチクチク感っていうのがなくなっていました。肌を触ってももうチクチクする感じがありません。今日も在宅勤務なのですっぴんで過ごそうと思います。そろそろ皮がむけ始める頃かと思いましたが肌の乾燥は感じますがまだ皮はむけていないです。変わらず肌の張り感を感じました。今日もあの後 VT でケアをしていきます。肌が乾燥しているところに化粧水をたっぷり塗っていきます。肌がすごく乾燥してたので化粧水使うともうすごい肌が喜んでる感じがします。肌が化粧水だやったってなってます。今日の朝パートナーにも顔の赤みがちょっと落ち着いてきたねと言われました。冷蔵庫で冷やした VT のシカスムーザーもたっぷり塗って肌に潤いを与えていきます。3日目の夜の肌状態はこんな感じです。今日も一日メイクをせずすっぴんで過ごしました。まだ顔が熱を持ってほてっている感じはありますが顔のチクチク感は完全になくなりました。すっぴんで何もしていないのに肌の張りとツヤ感がすごいです。肌を触ると乾燥はしているんですけど嫌なガサガサ感はなくてかなりツルツルっとしています。よーく見ると皮がむけ始めています。夜もアヌアナトナーをたっぷり使って肌のほてりを抑えていきます。化粧水が本当に気持ちがいいです。 VT のシカスムーザーもたっぷり多めに塗っていきます。これだけ塗ってもベタつかずさっぱり使えるのが嬉しいです。お肌の赤みもだいぶ落ち着いてきました。明日になったら皮がむけてたらいいなと思います。4日目の朝の肌状態はこんな感じです。ちょっとずつ顔の赤みも収まってきたなと感じます。皮むけが始まってきたのでアヌアよりさらに少ししっとりする化粧水を使っていきたいと思います。ネイリパの日当てノールトナーは前回の目代わりで買ったのですが保湿感がありながらしっとりベタつかず使えるところがお気に入りです。皮むけが起きている肌に使ってもヒリヒリせずに使うことができました。今日は外に出る予定があるので色付き日焼け止めで簡単にカバーしていきたいと思います。ドクターアウの色付き日焼け止めは正直カバー力は全然ないですが肌が弱い方でも使える処方になっているということと高分子ヒアルロン酸セラミド複合体を配合していて保湿力があるのでこちらを選びました。日焼け止めを塗ってる最中に皮がめくれてきましたが
自分で剥いてしまうのは肌に負担をかけてしまうので、今日はマスクで隠してこのまま過ごしたいと思います。赤みもだいぶ収まっていて、マスクで隠せばこのくらいの皮むきは大丈夫かなと感じました。4日目の夜の肌状態はこんな感じです。なんかもう顔全体むき始めました。特に顎や口周りの皮がよくむけていました。痛みは特にありません。肌に優しいクレンジングでメイクを落としていきます。スキン&ラブのクレンジングは肌に伸ばすとダマにならず、スルスルよく伸びてくれます。敏感になっている肌にも刺激なく使うことができました。ヒリヒリ感とかしみる感じは特にないです。お水で洗い流すときに一緒に皮も少しむけました。肌がすごくふにふにしてて柔らかいです。顔の赤みもだいぶ収まってきました。思っていたより赤みが引くのも早かったです。今日は化粧水アンプルクリームとしっかり保湿ケアをしていこうと思います。まずは化粧水で肌にたっぷり水分を与えていきます。皮がむけてる時って肌が敏感になってヒリヒリしたり痛かったりするのかなと思ったんですけど、全然痛みもありません。皮むけが始まったので、ダーマスキンピーリングのセットに入っていたリセルキュアアンプルを使っていきます。開ける時に容器を割るのですが、怪我をしてしまわないようにお気をつけください。ヒト脂肪細胞純化培養液エキスやペプチドなどを配合していて、肌の改善や肌の引き締め、弾力などの効果を期待できます。さらっとしたみずみずしいテクスチャーで、乾燥が気になる部分に使うとしっかり保湿してくれました。皮むき部分に使っても痛みはありませんでした。結構余ったので冷蔵庫で冷やして明日も使おうと思います。最後にクリームでしっかり保湿していきます。こちらのクリームは保湿感がありながらもベタつかず使えるのでお気に入りです。時間が経つごとに赤みも収まって肌の張りつや感を感じました。5日目の朝の肌はこんな感じです。肌が少し乾燥してるんですけど、目立つような皮むけは起きてないです。皮むけが結構収まりました。今日もしっかり肌を保湿していきます。パッティングをするときは肌をこすってしまわないよう気をつけていました。アンプルもたっぷり使っていきます。この付属のアンプルも嫌な癖や刺激がなくて使いやすくて良かったです。顔全体に伸ばしましたが、あと1回使えそうです。最後にクリームをたっぷり塗っていきます。肌に張りが出てツヤっとしてます。肌状態がどんどん良くなっていくのが嬉しいです。なかなかいい感じです。皮むけもあるんですけど、そんなにひどくないです。もうだいぶ皮がむけきりました。夜もいつものスキンケアを使っていきます。さらに大好きなアビブのパックも使いました。グミシートマスクは湯葉みたいに柔らかい貼り心地が気持ちいいです。このもちもちのシートが柔らかくて大好きです。パックの後にアンプルもたっぷり使っていきます。3回で使い切りました。クリームを塗った後のお肌はこんな感じです。一皮むけてプルツヤ肌になりました。最終日7日目の朝です。肌の赤みや皮むけが完全に収まりました。表面のザラザラ感がなくなって肌がツルッとしています。肌のザラつきが改善されてファンデのノリもいい感じです。ダウンタイムも短くてピーリング効果も実感できました。ダーマスキンピーリングをやってみた感想を話していきたいと思います。結果として私はすごくやってよかったなと思いました。最初の方はトゲのようなチクチク感もあったんですけど、痛みは想像していたよりはなかったです。皮むけのスピードも緩やかで、肌にひりつき感や刺激感もなくて、一皮つるんとむけたなと思います。一番効果があったなと思うのは肌の張りとツヤです。あと肌表面のザラザラ感も改善されたなと思います。たった1回でこんなに効果があるのがすごいなと思いました。あ
と使う時の注意点なんですけど、肌を怪我していたり、あとニキビがある方にはちょっと刺激が強いかなと思います。肌のトラブルがある部分は避けて使った方がいいです。ピーリングをした次の日は顔が赤くなったり、3日目からは結構皮もむけてきました。今時マスクで顔を隠すこともできるんですけど、ピーリングをした次の日とその次の日、この2日間は絶対すっぴんで過ごせるスケジュールをちゃんと開けておくのをおすすめします。個人的には金曜日の夜にすると、土日お休みだった場合すっぴんにしやすくなると思うので、ピーリングをするときは金曜日の夜が一番いいんじゃないかなと思います。あとピーリングをした後は肌が乾燥しやすくなるので、とにかく肌に優しい保湿ケアを気をつけてほしいなと思いました。ピーリングをする前に家に化粧水だったりアンプルだったりクリームだったり、ちゃんと保湿ケア用品が揃っているか確認してピーリングを行うのをおすすめします。肌が乾燥しやすい方は特にしっかり保湿をした方がいいかなと思いました。手触りがすごく滑らかでふわふわしていて、触るとつるっとして何も取っかかりがないというか、気になってた肌のザラザラ感がなくなったのが本当に嬉しいです。やってよかったなと思いました。肌のザラザラ感を改善したいと思っている方にぜひ使ってみてほしいです。ではまた。Q店や楽天でも買えるので、気になった方はぜひチェックしてもらえたら嬉しいです。ご視聴いただきありがとうございました。高評価、チャンネル登録お待ちしています。